1987年12月20日、フィリピンタブラス海峡で史上最悪の海難事故が発生しました。貨客船ドニャ・パス号が小型タンカービクトル号と衝突し、瞬く間に炎に包まれました。船にはクリスマス休暇で乗船していた乗客がぎっしり乗船していました。公式の死亡者数は1575人ですが、実際には4000人以上が犠牲にもなったと言われています。乗客名簿の不備や過積載、乗員の管理不行き届きが悲劇を招きました。この事故は海上輸送の安全対策の重要性を世界に痛感させた出来事です。